皆さんこんにちは、町のレッスンスタジオ川船の代表川船と申します。今日は喫音についてちょっとお話をねさせていただこうと思ってるんですけども、僕はいつも言っておりますが喫音症なんですねで、その喫音症ってやっぱりね辛いこととかいっぱいあると思います。でまずはね、その喫音症の改善というかじゃないですけど、みんな何をしたらいいのとか、どんな練習をしたらいいのっていうふうに思うと思うんですけど、まずはですよ、信頼できる友達を作ってみてください。で、その人といっぱい話してみてください。とにかく喋ってみてください。ね、で本当に信頼を受ける人だったら、もちろん自分が喫音出てもスルーするし、気にもしないと思います。で、自分も多分気にはしないと思います。喫音が出ても。で、そこからです。で、それに慣れちゃうと、やっぱり喫音のままなんですよ。で、別にね、その喫音を、俺はこれまでいいっていう人は全然もういいんですけど、じゃあ、やっぱそこでもしちょっとでも改善したいとか直したいっていう気持ちがあるのであればですが、そこで、友達にも言ってみてください。喫音出たら教えてとか。ね。で、そうすると友達言いますよ。あ、今出たよとか。あ、本当だ、出ちゃったねと。で、自分でじゃあ直そうとチャレンジしてみてください。で、それはどういうチャレンジかっていうと、信頼のおける友達であれば大丈夫。ただ喋るだけでいいです。で、とにかく出ないようにまず自分で努力をしてみてください。で、これなんも普通のこと言ってんだって思うかもしれないですけど、信頼できる友達だからこそできるんですよ。やっぱりそれが赤の他人であったり、初めて会った人の前でよし、喫音出さないように喋ろうってなると、やっぱりめちゃくちゃプレッシャーだったり緊張したりして余計出ますよ。俺も絶対出ます、そうなると。で、とにかくね、まずはリラックスをして直そうとすることに励むっていうのはとってもね、僕はいいと思う。まずは自分で、もしかしたらそれだけで楽になっちゃう人いるかもしれない。で、僕は結構ね、勢いよく喋っちゃう癖があるんですよね、喫音が出ないように。で、いろんな人のパターンがあるんですよ、喫音って、ね、考えて考えることがもう作より先になんかも出ちゃってうわーってなっちゃったりとか、あとは単純に詰まっちゃったりだとか緊張しちゃったりだとか、本当いろんなパターンがあるんで一概には言えないんですけど、ちょっとまず、そういう信頼のおける友達を持って自分で喫音が出ないような話を、その空間を設けてさ、ちょっと今日今この10分5分でいいから付き合ってよって言ってやってみるのは結構いいと思います。じゃあまたちょっといろんなテクニックを紹介していきますので、また。